ストレスとか不満っていうのがあって片付ける気になれないっていう人が結構多いので、ここで春菜さんがどうだろうって考えてみて、もしかしてストレスとか不満みたいなものが生活だったりとか翔吾さんに終わりなんじゃないかというふうに思っていて、ちゃんと、はい、昔からずっと片付けなかったりそうしなかったわけじゃないですよね。片付けてる時はありますもちろんもちろんもちろん、私が会社作るまでは立ち上げるまでは私もやってたんですよ、うん、ああそうなんですね。で彼がうんと稼いで1億とか稼いでくれてる時なんかもあったわけですから、でも現在はねやっぱり体も弱ってきたし作品も選ぶから仕事がだんだん減ってきますよね。でそうなると私が会社を立ち上げて何かしなくちゃってなりましたよね。そしたらやっぱり大変な時ってあるんですよ。今月会社もちょっと支払いどうするかとか、でそういう時に相談しようとするととにかくお金のこととかそういうのは一切ノータッチ聞く耳持ってないみたいな態度で、うん、なんていうかな、こう相談に乗ってくれないんで、南恋は独唱で、ね、お前のかそれを前に前にってこう言うから、お前にある意味任せる方がどれだけこうなんかあなた本気で翔さんの方逃げてるんだっていうのがすごく、はい、さあ、じいさん、はい、なんでそんな、いわゆるダメージみたいになっちゃったしめるさんを作る人の特徴が私はお母さんの役に立ちたかったっていう自分が来たりするんですけど、心得によれば一般的に男性をダメにしてしまう女性の多くは母親との関係に問題を抱えているといい、すると、だから母が死ぬが死ぬまで私は許せない。そうですね。そこには今から62年前の長崎でドイツ人